ボーカロイド5の使い方実践編第3回目は、リリースエフェクトやノートの分割を使用した人間味のある調整の行い方と、ロボットボイスを効果的に弾かせるテクニックについて解説を進めていきます。前回はノートの一音一音にアタックエフェクトを適用して表情をつけていきましたが、今回はノート内の後半にニュアンスを与えるリリースエフェクトを使用します。一度 B メロを確認してみると、掴んだその手を握り返すと分かっていた、超えてしまったらいい、今が全てだった。この部分のピッチに表情が足りないと感じます。ピッチを揺らすビブラート効果を加えていきましょう。アタックエフェクトと同様に効果を適用するノートを選択して目的のスタイルを探します。このノブを回すことで効果の強さを調整可能です。ここではピッチカテゴリーから好みのビブラートタイプを試していきます。を握り返すとを握り返すとを握り返すとこのビブ、ノーマルというものがシンプルで楽曲に合うと感じました。適用度合いを調整します。を握り返すとを握り返すとボーカルニュアンスやノリに影響するビブラートがかかり始めるタイミングも調整可能です。ここでは少し遅めに適用する形にしたいと思います。エモーションツールを表示した上で対象ノートの後半部分へカーソルを移動させ、オレンジ色に点灯する区間の視点側をこのように移動させることで効果のタイミングの調整を行います。プレビューし、サウンドを確認しながら少しずつ後ろにずらしていきます。を握り返すとを握り返すと意図するニュアンスに近づいてきましたが、もう少しだけビブラートのスピードを速くしてみましょう。ビブラート系のリリースエフェクトはオレンジ色の区間の中をクリックすることで、このように縦軸と横軸からビブラートの詳細設定を行います。縦軸が適用度合い、横軸がビブラートスピードとなっており、XY 座標を指定することで2つの効果を同時に設定可能です。ここではビブラートのスピードを速めたいため、現在のポイントから少しだけ右へドラッグします。変更後はピッチラインにも効果が反映され、このようにビブラートスピードが速くなっていることも確認できます。を握り返すとビブラート以外のエフェクトも同様にノート上から設定変更が行えます。ビブラート以外はスタイルの適用度合いのみが調整の対象となります。もう一箇所リリースにニュアンスをつけてみましょう。このタの部分へフェイクラインのようなピッチニュアンスを与えます。リリースエフェクトにはピッチを大きく変化させるスタイルも含まれており、ここではメリスマを適用して聴き比べてみます。分かっていた分かっていた分かっていたどれもメロディー自体が変わってしまいましたが、このようにピッチの変化幅が大きなエフェクトは実際に描かれているピッチラインを参考にして入力ノートを調整します。元のピッチは F のため、このピッチラインが F に着地するようにノートを動かしていきます。一度確認してみましょう。分かっていたより人間味が強いニュアンスを表現できました。もし思い描いているニュアンスがこれらスタイルにない場合、ノートを分割することで同様のピッチ表現を与えることが可能です。調整を行ったリリースエフェクトを一度フラットにして、このテクニックの使用例をお伝えします。まずはノートを3つに分割します。最初のノートはこれまで同様にタとし、分割した残りのノートを超音記号にします。分割したノートを他のピッチへ移動しますが、発音はその前に指定したノートが維持されます。2つ目のノートを上げてみると、このように絶妙なピッチニュアンスを再現できます。リリースエフェクトとこのノート分割を用途やイメージに合わせて併用することで、より人間らしいボーカルを再現できますので、ぜひ取り入れてみてください。
次はサビの頭で使用しているロボットボイスを作成していきます。まずはサウンドを確認しましょう。この手法はピッチを強制的に補正した際に生まれるニュアンスを使用しています。こちらも一度ベタ打ちの状態からエディットを行っていきましょう。この効果はスタイルのこの部分から適用できます。右へ進むにつれて補正度合いが強くなります。ここでは最も効果が強くなる一番右を選択します。ひとまずベタ打ちのボーカルに適用します。サウンドはこのような形です。このようにベタ打ちのボーカルに対して適用した場合は音楽的な面白みに欠けます。そのためあえてピッチに動きを加えます。フレーズの頭やラインが上昇するノートに対してアタックエフェクトでしゃくり上げを加えることで音楽的なニュアンスが加わります。アタックエフェクトの有無で確認をしてみるとこのようになります。ボーカルに躍動感が加わりました。このように複雑な設定を必要とせず用意された効果から微調整を行っていくだけでボーカルトラックのクオリティを高めることができます。いかがでしたでしょうか。ボーカルトラックは楽曲の雰囲気や質感を左右する非常に重要な要素です。ぜひこれらエフェクトや効果を取り入れて自分好みのボーカルを作成してみてください。この動画が参考になりましたらグッドボタン、チャンネル登録もお願いいたします。ご視聴いただきありがとうございました。